泉チャンネル。皆さんこんにちは、泉チャンネルです。今回も休眠内閣についてでございます。まあ、前回もだいぶお話をさせていただきましたけども、その続きとなります。どうかよろしくお願いします。前回お伝えしましたね、7つの段階。1つ目が世論喚起、機運醸成の段階。そしてその次に大同団結、そして大同団結をして選挙準備での候補者調整、そしていよいよ政権交代。まあここまでですね。で、繰り返しになります。政権交代は目的ではなく国民を救うための手段、政権交代はゴールではなくてスタートという形で政権交代です。で、政権交代によっていよいよスタートが切れますので、大事なポイントは政権交代した後に5番目、方針転換です。これが大事なんです。どういう方針転換かというと、国民負担増の政治から国民を救う政治。まあ私もすでに発信していますが、例えば一つ二つ例を挙げると、方針転換ですね。税金をどんどん上げ続けてきた政治から、そうではなくて、少なくてもすぐに食料品などの生活必需品については、もう消費税をゼロにする。これも他の国やってますから、国民負担率、日本もうすでに5割と言われてますけど、同じような比率のイギリスやアイルランド、これらの国はですね、同じように5割程度の国民負担率なんですね。で、ただ消費税に偏っていますが、日本は消費税と保険両方足して5割なんですけど、イギリスやアイルランドという国は保険制度はほとんどありませんので、税金が高いんです。消費税も 20% とか 20% 超えたりしてるんですけど、そういったイギリスやアイルランドでも食料品などの生活需要は消費税取っていないんです。その食べるもの、人間が生きていくのに必要なものから税金を取る必要はないと。まあ、贅沢と言いますか、高い車とか宝石とか、そんなものから税金取ったらいいわけですけども、そうではなくて、いわゆる普通に食べる日常の生活必需品からあえて税金を取る必要はないだろうという考えであって、ヨーロッパでも数多くの国がそうやっていますので、日本だってやればいいと。簡単に言ったらスーパーマーケットに買い物に行って買い物しても税金がかからないということであって、別におかしなことなくて他の国がやっていることですから、日本もすぐに、食料品などの生活必需品は消費税いりませんに変えればいいだけで簡単なことです。で、加えて明石市がやってきたような、例えば、子育て費用の無償化、医療費、保育料、給食費などについては明石止まりではなくて全国一律でやればいいし、明石もまだ過渡期でしたから、国はもっと思い切ってもう一気にやればいいと私は思っていますので、そういうことぐらいはもうびっくりするほどお金がかかるわけではありませんし、一定お金がかかるにしても、それは国債を発行して一旦国債で一旦手当てをした上でやって、それを5年10年とか の期間の中である意味対応していけばいいわけですから、できないことではなく、やると決めればできることだと思っていますので、まさに5番目、方針転換をして国民を救う方針を打ち出すことです。でも方針を打ち出したからといって、すぐにみんなが万歳と言って拍手して応援してくれるほど簡単ではないんです。私も明石市長の12年間で本当にある意味、そういった部分との、まあ、中でやってきたわけですから、経験者としても思いますが、甘くはないです。何かをしようと思うと、何かを例えば待ってもらったり少し抑制したりかかりますから、ここが大変なんです。抵抗勢力というか反対勢力というか、ここが簡単ではありませんから、おそらく総理大臣が政権交代で国民のための方針転換を打ち出すとしても、おそらく、業界やいろんな張り付いたような国会議員や、これまでの古い発想に染まってしまっている中央省庁などは、まあ、抵抗すると思います。どうすればいいかというと、結局そういう状況の中で、政策を実行しようとすると、例えば大臣の中で反旗を翻す大臣がいれば、ある意味その大臣については方針にちゃんと沿ってやっていただく大臣に変更する必要があります。中央省庁の官僚がどうしても古い頭が治らなければ、中央省庁の官僚の人事も、総理大臣実質的な権限を持っていますから、そこをちゃんと国民の方を向いて仕事をする官僚に差し替える必要もありますから、ある意味人事権の行使が不可欠になってきます。それでもなおかつ国会で多数を取れないような状況であれば、何をするかというと解散総選挙をしてもう一回選び直すと。ここもね、皆さん驚かれますけど、政権交代というキーワードで例えば多数を取ったとしても、その多数は総理大臣を選ぶ点では一致するにしても、方針についてまで一致するかどうかわからないんですよ。つまり、政権交代をしましょうで一致して政権交代できても、いざ方針をやろうとすると、いやそれはちょっと待ってください、それはやりすぎですとか言ってくる政党もあると思うんです。そうすると過半数割れてしまうんです。
そうすると結局そういう方々を説得しても、まあ、ある意味古い発想はそう簡単に変わらないわけですから、であればもう一回選挙をし直して、そういった方針でいいという方に立候補していただいて、その方に通っていただいて、その政策面においても多数を取るという形ですから2回いると思うんですね。だから総理大臣を変えるための多数を形成するのが1回目の選挙、その後もし行き詰まった場合にはもう一回選挙をし直して、その政策で一致する人で多数を取ると。これがかつて小泉総理が郵政解散を実行したわけですけど、まあそれに近い面があります。テーマは違いますけど、要は、ある方針について賛成か反対かで候補者を入れ替えていくということをした結果、結果においては、そういったテーマが、前に進むというのは日本も経験済みですから、まあ、テーマは違いますけど、まあ、同じような、まあ、形の面もありますので、まさに、6つ目ですね。国会での多数を取る、国会で法律案や予算、国民を救うための法律、国民を救うための予算という言葉は綺麗ですけど、やっぱり抵抗勢力、反対勢力絶対生まれますので、まあ、それに打ち勝つためにはもう一回選挙がいるのかもしれません。そしてそれをやると一旦その方針はやりますけど、それでこの国が全て幸せになるわけではありません。やっぱりこの国にはいろんな問題もあります。明治維新以来のやはり今の日本の政治行政のあり方というのはもう古びてしまっていますから、抜本的に変える必要があると思っています。私自身はもうずっと昔から言ってるんですけど、まあ、あえて今日は2つのことを言います。1つは廃権置権、まあ、漢字は廃藩置県の、文字ってますから、廃県置県の廃県の最初の県は都道府県の県です。県を都道府県を廃止する。置県の県はこれは、首都圏とか関西圏の県ですね。県域を作る形なんで、明治維新はそれ以前の江戸幕府と各藩の二層構造から 中間管理職の都道府県を47作る形の中で明治維新以降いろいろやってきたわけですが、ただ歴史的に見ると日本というのは基本的に二層構造ですから、三層構造というのは明治維新から今しかない状況でありまして、これは合理的な時代もありましたけど、今やかえってそのことがスピード感が失われ、各地域特性が発揮できず、コストもかかってしまっていますので、私は、明治維新に次ぐ匹敵する令和維新、令和の大改革として廃権置権がいいと思います。これは私だけじゃなくて結構多くの方が言っていることでありまして、ある意味、市民サービスを担う権益がしっかりとやっていき、国は国で仕事をする、この二層構造の方がスピード感もありますし、各地域ごとの特性も活かせられるし、いわゆるコストの面でも無駄が省けるという形で、いろんな形でメリットが大きいと思います。具体的には47ある都道府県と1700を超える市町村がある意味一体化していくイメージで、都道府県が順々に、まあ、市町村になっていくと言ってもいいし、ただまあ島根県とか鳥取県などはもうそれだけで人口がある意味、まあ、50万程度ですから、そういうところはもうそのまま市というか県になる。島根県の県が漢字が変わって、島根県の都道府県の県が島根県の県が首都圏関西圏の県に変わるイメージで、でその中にある市町村というものはある意味政令指定都市の区みたいなイメージかな。一つのその単位としての行政単位じゃなくて、まあ、ある意味一つの単位、ふるさととしては残りますけど、行政区としては行政単位としては、まあ、人口が20万から70万ぐらいを一つの単位として全国300ぐらいのですね、そういった県域に分けていくという方が、合理的です。いわゆる福祉保健行政をするにしても、環境行政つまりゴミ処理をするにしても、人口があまりにも少ないと単独でゴミ処理もやるのは難しいですし、福祉行政するにしても専門職の配置考えても極端に人数が少ないとなかなか悩ましいです。で大きすぎると今度は逆に目が届かなくなりますから、かえって、いわゆる二重行政を招きますから、まあ、人口20万から70万ぐらいの県域を300ぐらい設置して、その300ぐらいの県域に再編していくと、まあ、10年ぐらいかかると思いますけど、10年ぐらいかけて明治維新でやったことをこの逆に明治に匹敵するような廃権置権によって変えていく形で、地域特性が生かされ、スピード感もあり、コストも抑えられる、日本に変わっていくと思います。でもう一つは、首相公選制です。これも私昔から言ってるんですけど、どっちを向いて政治をするかっていうのはどういう形で選ばれているかと無関係ではありません。私の場合は明石市長でしたが、当然明石の市民から選ばれているので、選んでいただいた市民の方を向いて仕事をするのは当然当たり前ですし、それは自然なことです。他の市長さんや知事さんもそうですけど、やっぱり大統領制的な直接選ばれているとやっぱりそこに対して強い意識もいきますし、そちらを向いた政治になりやすい、
なりやすいですよ。全員がそうと言いませんよ。でも国会の場合には、総理の場合には議員内閣制ですから、選ばれた国会議員のうちの与党のある意味多数を取れば総理になれるので、結局誰を見るかというと与党の派閥の有力者を見る。まさに派閥政治、有力者の方を向いた政治になってしまって、国民の方を向いた政治にはなりにくいというものは、これは単に個人の問題というよりは制度の問題が大きいんですよね。首相公選制を導入して、日本のトップリーダーもちゃんと国民の方、有権者の方向いて政治をし、一定期間、まあ4年なりその期間の間に選ばれ直されますから、しっかり国民の方向いた政治に変わっていくということも必要だと思うので、まあ、他もいっぱいありますけど言い出すときりがありませんので、そういった背景知見や首相公選制といった制度導入も含めた形でやっぱりやってこそ、日本の政治が安定的持続可能な形で続いていくと、日本の夜明けがちゃんと続いていくと私はそう思っていますので、まあ、そういった形で、まあ、今日は、休眠内閣、7つのシナリオについての、まあ、後半部分をお話しさせていただきました。どうもありがとうございます。泉チャンネル、質問です、はい、かなり具体的なシナリオを描かれているかなと思いましたが、はい、泉さんがその中でどういった役回りをするかとか、そういったイメージってやっぱりお持ちですか？今年に入りまして、まあ、休眠内閣について、昨年は休眠内閣のキーワード止まりで言ってたけども、まあ、今年に入ってからもう少し具体的な話をという形で、まあ、今日もお話しさせていただきます。まだこんなもんまだまだ不十分ですから、シナリオの、まあ、ある意味大きな、まあ、話に過ぎませんから、もっと細部詰めていかなきゃいけません。どういう役割かという質問については、私としてはまずはシナリオ、脚本を書きたいと思っています。しっかりとしたシナリオ、脚本を書き上げて、それを前提にしたその作品についてのキャスティング、キャスティングも必要ですから、今いる政治家だけではなくて、今直接政治に関わっていない方も含めたキャスティングが必要だと思っているので、そういったキャスティングをしていきたいと思います。まあ、そういう意味では、まあ、映画で言えば総監督みたいな役割を果たしたいと思いますけど、もう今はもうとにかくシナリオをしっかり書き上げたいと。まあ、今日言ってることなんて本当に触りにしきませんから、こんな程度では足りません。もっと それぞれについての部分をしっかりと書き上げていくというか、練り上げていく必要があります。まあ、今日もこういう発信しているのは、まあ、こういった話についての反応ですね、いろんな方の声を聞きながら修正したりとかバージョンアップしていく必要があると思います。ただポイントはですね、何度も言いますけど、政権交代じゃないんですよ。政権交代が目的ではない、ゴールではない。政権交代は手段であり、スタートなんだと。大事なのは国民を救うこと。でも国民を救うことまでしようと思うと、やっぱりまだその後があるんですよ。政権交代した後の抵抗勢力との戦いというものがすごく大きいですから、そこに打ち勝つということまでのシナリオがないと、政権交代までのシナリオでは不十分ですし、政権交代した後にしっかりと国会の多数を占め、政策を転換した上で実行し、そして国民から引き続きしっかり応援をもらえるというところまで見据えないと。それがないからですね、政権交代したってどっち向いとんねんと政治になってしまったわけですから、まあ、そこは大事だと思います。そこまで見据えたようなやはりシナリオを書き上げたいと私は強く思っている立場です。ありがとうございます。期待します。はい、ありがとうございます。チャンネル登録よろしくお願いします。